Hello, Apples. Welcome back. So we are finally here. I'm so sorry it's taken me so long. Like I said, I was in the process of moving and stuff, but I'm back and I'm going to finish it. I promise I'm going to finish it. We are on 11-1, and then we're also gonna do 11-2, like I've been doing, and then that is that's the end. That's Team C, and we get, and then I think episode 12 we'll find out like the, what is it called, scores and stuff. Gosh, if I'm not mistaken too, every single person that's in a team A, B, and C is either in B first or in BMSG as a solo artist, except for two. There's two people. I think there's one in team A and one in team B. Yeah, 10 and that other guy are the only two that are not in BMSG, that are not in BMSG. Everybody else has solo, like, careers in BMSG. So, then again, I should have been watching this before I found out who B first was anyways, but you know, that didn't happen. So I'm excited. Also, I see that once we get into like 13-1 and 13-2, they're like an hour long episode a piece. So we are probably just going to do 13-1 and then 13-2. But if it's like this, or like both episodes are like 11-1 or 11-2, or like I'm even looking like 12-1 and 12-2, they're both like, you know, roughly 30 minutes a piece, I can do that in like 2 and 1. But if it's like an hour long, like 13-1's 50 minutes, like that's just gonna be one video. So I'm excited to finish this. So let's go ahead and find out Team C. Let's get it. Let's go. I'm excited for this team. Oh my god, I'm so excited for this team. Okay, let's go. いや、絞られてるから15人の中で今回は3人落とされてやばいなと思って焦ってめちゃくちゃ怖かったっすね。You got it, Peggy. Oh, it's okay. He is showing a little nerves, and I was surprised by that. Look at him, the baby. いいんじゃないかな。時間は。ティルルルルル。チームメイトの感情のコントロールがめちゃめちゃ大変でしたけど、また足並み揃えて5人で、うん、ゆっくりやっていきたいな。焦らず、ゆっくりというよりかは焦らずに。That sounds like a let go. I can't say his name. It is. 確かにこう二人で会ってもいいかもしれない。いや、わかんないけど、パフォーマンスとして、He's improved the most. Like, I love his voice. まあそれこそ、まあ大輝も13歳だけど、あの、ルイも13歳ではあるから、果たして本当に気遅れなく発言できるかっていうのは、あの、特に年長者でクリエイティブ的にもリーダーシップ取ってる翔太が、あの考えて組んであげてほしいし、これでいいやでやるとちょっと危ないとこなので、はい、一回ちょっと翔太以外あの一回ちょっと部屋もちろん使わせて使わせてもらってもいいですか。ありました。あ、はい、失礼します。失礼しました。失礼します。あ、I'd be nervous。一回ちょっとそういう、うん、クリエーションの話ちょっと一回しっかりやろうか、はい、ちょっと今ちょっと来てもらってもいい。あ、はい。Look at Santa! Oh my god! Oh no, I lied. Three people. Okay, so the three people that aren't in BMSG are the ones that get eliminated. There is three people. I thought there was only two. I guess there is three. Because he's not in. This one right here is not in. Thank you.
And then he's also not in the university. And then Tin didn't make it either. Those are the three that go. Oh, is it his birthday? Like, oh my god, Sota, you've got to stop coming for me. Dude, he's come for me so hard lately. Like, it's bad how much. I don't even want to talk about it. But I love this, like, reality TV. Variety TV shows, like, especially, like, elimination and, like, contestant rounds, you don't see a lot of, like Sky High, like BMSG, like you don't see a lot of people like throw like a cake or a party for somebody that's their birthday. Like you just don't see that. Like I've watched a couple survival shows like that and I'm pretty sure it was somebody's birthday and they never did that. So like that is really cool. And like that is so amazing. This is why I love Sky High so much. いろいろありすぎて、こんな誕生日を味わったことがもちろんありませんし、Look at that. こんな下から上まで感情を振り回される一日も初めてでした。大派手なドッキリでしたね。He was so nervous. めちゃめちゃうまい。楽しかったし、僕自身も何も知らされずに、なんかね、部屋を退出させられて、で食堂行ってみたいな感じだったんで、ちょっとびっくりしたのもあったんですけど、すごい幸せそうな翔太くんの顔を見れて、すごい嬉しかったです。じゃあ行くよ、せーの、パパ。 I love it! I love this! 我慢10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Look at the babies! Oh my god! The babies!Taiki and Rue. Look at Ryuhei. He looks so like, very mature for his age.悩んでおりますね。絶賛悩んでいる。自分の中の意識がやっぱメンバーのみんなを気遣う方にちょっと傾きすぎちゃってる。それがなんかクリエイティブなのかなと。そうだね、ここはあえてしっかりダンス&ボーカルで見せたいから、うん、その、OK、だったちゃんと最近聞いてる。僕自身思ってたのがすごいグループの中での、5人の熱量の差が結構あったかなと思ったので、集中するところは集中しようと思いました。いろいろ話し合おうかなって、一回ちょっとだけね、そういうのを5人で全員で共有したいから、まあ、1個目はなんか割と気が抜けてる瞬間がちょっと多いから、そこをちょっと引き締めたいのと、もうちょっとプロ意識っていうか、そのオーディションにどういう気持ちで臨んでるかなっていうのをもう一回見直した方がいいんじゃないかなっていうのをさっき俊太と喋ってて、もう一回考え直してほしいのは、この合宿でデビューがかかってるっていうこと でそこの熱量がやっぱチーム内だけでもバラバラになるだけで、やっぱチームとしての一体感とかもなくなってきちゃうから、そこがちょっとあるかなっていうふうに、大輝が特にちょっと自分にこうなっちゃうから、ずっとその出来上がったリリックを歌い込むのはめっちゃいいことだけど、今クリエイティブってなってるとそれをどんどん変えれなくなっていっちゃうから、固めすぎると、あるいはちょっと脱線してふざける場面がちょっと多かったりもしたから、うん、そういうとことか、うん、一人でやってきたから、うん、特に慣れてない部分があって、うんうん、すごい一人にこういっちゃうけど、うん、やっぱチームで結局やることないから周りのことを、そうだね、そうだから、うん、俺も多分ふざけたりしてたから、確かに、まあ、そうだね、場を
うん、それはふざけてるふざけてやるときちゃんとやるちゃんとそうそうそうでそのふざけてる時もその忘れないようにっていうのは、うん、基本的にやっぱずっと意識は切らさない方がいいかななんか油断してる瞬間が多ければ多いほど実力に差がきっと出てきちゃうし、うん、ふざけたとことか話が変わったりとかそういうことをしてなかなか前に進めないからちゃんとしてあのそういうことを翔太君が言っていて今日のチームワークもすごく高まっててですごく充実したあの生活を送れてすごく嬉しいですちょっとやばいやーわーって感じでしたねだけどそれを乗り越えることに意味があると思うんで怒られても怒られても頑張ります、みんなが安心して本番に挑めるように僕自身も、翔太くんばっかが結構基本喋ってるのでそれとか支えられたらなとは思いますふぅ、nervous チーム C は、一番こう個性がバラバラな人が多いところだと思います翔太以外は全員10代なのでしかもローティーンを含む未経験者を含むっていう形なのでただあの三次審査段階で圧倒的な個性を出している方が多いので登る山の見極めさえ間違いないのでものすごいカラフルな方が多いと思うし正直一番期待しているのもチーム C ですまとめるのがとても上手だということがいい部分だとするとまとめるときに自分のカラーがやはり消えてしまうっていうのがネックでもあるなと思ったので三次審査の時以上にきっとまとめるのが大変であろうチームを一体どういうふうにまとめていくのかなというふうな思いで唯一そういう意味では最初の段階からもうリーダーが周知というかねキャリア的にも年齢的にもまあおそらく翔太くんがリーダーだよねってきっとみんなが思っていると思うんだけどなので翔太はいろんな人のアイディアを引き出す心が求められると思うしその中で自分がちゃんと存在を発揮できるかっていうアーティシズムが求められると思うし非常に難しい役回りだなと思います That's for sure Look at him everybody Let's hit the goal Let's go That's so cute That's such a beautiful placeRue's improved a lot too, though. 全体的には結構まとまってるというか、その止まるところがしっかり止まれてるから、ルイちゃん逆で止まるところが少ない。うん、あとちょっと動きちっちゃいかな。少しぎこちない動きと。ここの後の蹴るところ。Dude, this is so smooth when they go back like that. 俺は、しゅんと君は、いいと思うんだけど、こういう抜くところもっと厚めに行くのか。なんか、どこかをゆらしてる。うんうん。表し方あんま抜けきれてない感があると思う。ずっとダンスとか歌のことを考えるっていう生活すごく充実してて、もう今めっちゃ幸せです。でも、まあ、気を緩めずに、日々、見られてると思って生活することも大事だけどもっとダンスの時とかでも人の話をよく聞いてちゃんと理解して行動に移すっていうことをしっかりとしたいなと思っていますあの今緊張しちゃったじゃない、はい、緊張するとこんなに自分の体が固まるんだっていうことを覚えといてはいそうレイコまば
瞬きが多いよ。瞬きが多いってことは頭で考えてるの。すごくこれで合ってるのかな、大丈夫かな、これ間違ってないかなって考えてるの。すごくね、自信のね、なさがね、目に出ちゃうよ。まばたきをしない。はい。しっかり目を開けて。あ、やべえ。わかってるよ、レイコ。大丈夫、大丈夫。この合宿の男にはめちゃくちゃいい男になってるから。で、その原石なんだから、あなたは。うん。おー、ノー。ひときわね、頑張ってる姿をみんなが見てるよ。大丈夫、大丈夫。分かってる、分かってる。技術的に大丈夫かなって、ずっと心配になってた。Dude, you're MVMSG, you make it! Oh my god! 体を動かして、声を出してっていう歌とダンスが、I have tears in my eyes for him. 楽しいことから、なんかこう楽しくないことになってしまってたのをこうアドバイスもらってこう自分で気づいて、もう本当はこの衣装受かりたいなって気持ち強いのに、なんか受からなくてもなみたいな感じになってて、だからもっと楽しみたいなって思いました Oh, I've had it bad for him lately. Oh my god. Novel Court. And I love this red hair on him. Dude, I just got so flushed. I was not expecting to see him. Whew. Just Noise is one of my favorite songs. Oh my god.I can't believe I never listened to his music until BMSG Fest, and then I personally really love Novel Core now, so I'm just saying. But Just Noise, that is my song. レイちゃんとかが爆発的なメロディーライン出したり、一人だけ自分が全くそういう経験をしたことがないっていうので気遅れしたいかなと思ったら、全くそんな素振りもなく、で実際歌うことになったら自分の声で一気に彼のバースにするじゃない。僕もやっぱ一発目バッと聞いて、なんて言うんですかね、本当にびっくりしちゃったというか、なんか最高じゃんってなっちゃった。さあ、スマイル。あ、そうそうそう。おおぉ、チーム C は、一人レイちゃんが、中間発表の直前に病院行かないといけなくなった時に、同じチームメイトの子に申し訳ないなって気持ちになったのと、悔しいなっていう気持ちがありました。お願いします。お願いします。
solution though. 曇り空に wake up. Yeah. 水たまりの桜。Look out!で、俺はこの後どこでラップすればいいんだっけっていう感じをさせてくれる感情をそのままなんか目に見えるものを耳に聞こえるものにしたのが音楽だと思うんだけど、それを感じるのがやっぱりこのチームの素晴らしさだと思うし、レイちゃんいる状態でやっぱ見たいので、 I know, me too, me too、 はい、はい、あのマットとマッツどうでしたか。新チームもあのプリプロの時やっぱり音楽のセンスと、あ、この子たち本当に音楽が好きだねとすごいあの僕には伝わりました。自分の中の気持ちとかをすごくみんな意識できてて、そこが素晴らしい方です。ありがとうございます。ありがとうございます。 Oh, I'm nervous. Oh, I'm nervous. ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。 Oh, no. 大丈夫？噛むぐらいでした。はい、大丈夫です。失礼します。いっぱいいっぱいです。いや、急になんか、いや、ちょっと、おっのおっのおっのー。 Oh, this must be so stressful. あの瞬間なのか悔しさなのかわかんないです。なんかチームを考えすぎて全然自分が出せないですね。いや、ちょっと岡田さん個人的に若干ちょっと勝手に涙が出てきた。いや、めっちゃ重たいです。なんか重たかったの。Oh, look at Sky. This is why I love Sky High.いや、全然自分大丈夫だと思ってたんですけど、気持ち的にも。で、Scott has long hair though。要はあんなチームまとめてくれたよ。大丈夫。いや、大丈夫。This is why I love Sky High. Look at this. No one else would do this. 弱いってないと思ってたんで。やっぱ、The team members! よう、おかえり。Oh no! I'm gonna be crying! Tia, you touch it, and I don't like it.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 違う、緩んじゃったからってだけ、個人的に全然大丈夫、全然いい、全然いやいやいや、まあ、やっとできたって安心感もあるし、ね、そうですね、俺はそこがちょっと今だから良かったですね、まあ、それが後々になってくるだけ怖いよ。良かった、今のうち良かったと思う。いや、ちょ安心しちゃった。はぁ、goodness、 良くないな、気が抜けちゃったよ。嫌だ、ダメだ。でも、ひろたくんもすぐスイッチが切れる、大丈夫です。一回入れた。So cute. Oh my god, is that the end? この押しかける思いはきっとそれぞれあって、イコールは一個じゃん。デビューしたいっていう。そこがちゃんと強くあれば、きっと後にいいパフォーマンスできると思うから。大輝がやっぱ一番自信したくなっちゃって、人の話聞かずにすぐ行っちゃったりとかもまだあるから。大輝は言われた通りの、その周りを見ることを、とにかく残りの2日間は結構しっかりやった方がいいかもしれない。そうだね、意識して、まあ、それパフォーマンスも出てくるから。他の子に言われたのが、その見た時にめっちゃ良かったよって言われたんだけど、めっちゃ良かったよの次に、なんか子供と大人がなんか仲良くやっている感があるって思われちゃったんだ。で、そうやって見えちゃってるっていうことは、やっぱその大人と翔太君と大輝瑠衣の間にやっぱ何かしらの差があって、そう見えちゃってるわけだから。13歳なんだから、年齢が13歳なら事実なの。でそんな中で2人がめちゃくちゃ頑張ってるのって超事実なの、超すごいの。
でそれプロフェッショナルで同じ目線だけど13歳で頑張ってるっていうのは俺らからしたら超半端ないよね。俺らじゃ絶対できない。俺が13歳だったから絶対できなかったし、超すごいことしてんだよ。だってさ、お母さんにいるところで7日間も生活してんだよ。閉めるとこ閉めつつ、みんなが楽しんでほしいのが一番だし、リーダーとしては絶対5人で次の審査進みたいんで、そのきっかけになればなって感じですかね、うん、今のがいいきっかけだったらすごい嬉しいです。もう手書いてない。指先がめちゃくちゃ綺麗。その代わりに体が動きづらいところがある。だからまあ大気はそういうところに目を向けて、一発で自分かっこいいと思うところにつけるから。あ、めちゃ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 。Oh my gosh. That's good, dude. This is oh my god. 覚えるとか以外で、全体的に俺こうした方がいいとかありますか？今見えるここだと目線なんだよね。目線に余裕が若干ないから。そうなんだね。なんか自信なさげにやることが割と多いのかな。あの目線のなんかどこ見ればいいか正直わかんないんだよね。それが多分で基本はこの自分の目線のちょっと上に。あとルイはそこがうまい。その目を外すとこ、それはルイに聞いた方がいいかもな。あー、オッケー。目線の外し方ルイは狙ってやってるから多分。え、僕自然自然なんじゃん。自然なの。まあまあ自然です。すげーな。うわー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 。ルイ無理に大声出さなくてもマイク乗る声だから出しやすいところでいい。あの翔太君から教えてもらったんですけど、例えばルイはマイクの乗り方とか声質とか歌 の, あの切り方とかすごい綺麗だから、そこがいいよって言って、それありがとうございますって翔太君にもすごい感謝しています。あと俊斗君とか大変もいいですし、レイちゃんとかもすごいアドバイスくださって、僕も恩返しできたらなと思って。 This team I really likeHow well they're communicating and how they're there for each other. Like, I don't know, this Team C. JWL セゾンカード TOKIO HOT 100 FESTIVAL 最初に登場するのは OK SKY HIGH です。どうぞよろしく。 OK OK What is this? This is a big...それにスカイハイさんっていうこともあって、ものすごい表現力で、
この先アーティストとしてやっていくにあたって、僕もなんかもっと未知の世界で新しい発見をしていきたいなっていうふうに心から思いました。360度どこから映ってもかっこいいんだなっていうのは、ひやこさんのライブを見て感じましたね。やっぱひやこさんのしてるポーズは基本的にユアイ is so mature for his age。 ちゃんと自分がこうかっこよく見える、こう上から見ても下から見ても上から見てもなるようにちゃんと顔の角度とかも考えられてて、あ、やっぱプロとしての威厳を見せていただいて、すごく勉強になりましたね。うん、でもやばいってなったら思い出して、ネットにもっと来るものは愛。めちゃやばかった。盗むとこばっかでした。角度とか、そうそう、マジさ、座り方の角度がめちゃくちゃ上手。これもだって、これ服使ってんのすごい面白かった。こう出してみたり、こう声のレパートリーめっちゃ多かった。Look at him! Sky high! You do not calm down. そういうところとか見てると、まだまだステージングで足りてないなって思わせるところ。チームなので指摘し合って、否定は何も生まないんで、相手のやってるのを褒めて、褒め合って。否定というか、I love their teamwork, like a lot. そこもちょっと超えた方がいいよとか、The way they communicate. いいチームにできたらいいと思っています。Wow. はい、明日も頑張ります。ありがとうございました。Oh my gosh. Okay. Okay. Let's go to episode 2. Let's go. Alright, I'm excited. Let's go. Whew. 今日は練習ですよ。気合い入れていきましょう。はい、意気込みをどうぞ。I'm nervous! 今日は絶対に自信を持ってパフォーマンスを生ききるように、こんなふざけてますが頑張ります。それでルイ危ないよ。はっ、バテしたよね。おっ、オッケー。おっ、シュート、やばっ。やばくね。実はすごっ。実はできる。わー、じゃあバビりますな。昨日確かこぐらいだったと思うんだ。オッケー、じゃあ行きます。オッケー、オッケー、オッケー。バリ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 見て。バーテッ、そこゼロですか？そこゼロだね。あんま変わないっちゃ変わないかもしれない。強ければ変わるかもしれない。一回一人で全部やってみ、踊り。一、二、三。じゃんじゃん、たたたす。あれ？ニュアンス。リズムキープ。じゃんじゃん、たたたす。うん。レイちゃんもね、練習したんだろうなってマジで分かるから。しました。よく振り付けてるね。頑張って覚えてる。最初はこれ何回かしました。レンちゃんには多分難しいだけと思うけどって言いつつも、ワッツアートの時は見てていいよね。ワッツアート。Look at them, they're having so much fun. チャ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 、風が止まれば優しそう、かわいかん。いいね、うまっ。これがある。踊りうまくなってるな。 Yeah, I agree. よかった。なってるだろ。おかしいぐらいになってるよ。もう初めて一週間で。He has! Like, what are you? マジで。恐ろしいわ。俺ずっとなんか、これでいいのかな。いや、うまくなりすぎなぐらいで、マジ。You're almost doing too good. みんなはめっちゃ体感が良くて、すごい上手く見えるんですけど、僕だけちょっと置いてくれてるような気がするので、僕がもっと気をつけないためなので、まあ全体的にはいいんですけど、そこだけ気をつけたいと思います。はい。おお。They're in sync. You hear stomping? Woo!楽しく音楽を作れた。Dude, 音楽って楽しい音って書くから、楽しい音を作れた新チームはやっぱ音楽を体現できてると思うので、明日は本当に3人脱落する人が出てきて、その中でも世界で活躍するにはそこを突破しなきゃ壁は壊せないと思うんで、思いっきり立ち向かって突破していきたいと思います。僕はパフォーマンスをする上ではいろんな顔ができるのが自分の長所だと思うので、
詞ごとにこうどういう感情のを感じながら OK, the stare 準備をしたのでそこは結構自信あって OK リーダーってこんな大変なんだっていうか年齢差ってやっぱ大変だなと思ってチームメイトとして10個差で5人でやっていくっていうのはすごい勉強になったし経験になったし常に前向きにやれてたかなとは思いますでも今思うと本当にゼロからここまで持ってこれたのはちょっと自分とみんなを褒めたいですね もしもし? Aw, is he calling his mom? うん。はい。Aw! 頑張る。My heart, I just got chill bones. That's so cute. I'm gonna cry. I'm gonna cry. Aw. なんか、久しぶりに喋ってて、10日ぶりかな?10日ぶりに喋ったから、wow. ちょっと、なんか、新鮮な感じ、新鮮な感じっていうか、わお久しぶりな感じがしてちょっと恥ずかしいというかなんかそういう感情がありましたはい家族との電話パワーに明日頑張ってください、はい、頑張りますありがとうございますThat's so cute I'm nervous but I know they're gonna do great their chemistry 合宿一次審査15人での and their communication ラスト OK here we go I'm excited チーム C よろしくお願いしますI'm so excited! I'm so excited! Let's go! You guys got this! Yeah, こうやって見ても改めてバラバラな個性のね5人で本当によくやってくれたなと思ってます。心から尊敬してますし、今日この瞬間を一緒に迎えられることを心から嬉しく思ってます。この年齢も個性もバラバラなこの5人集まってみんな音楽が好きっていうのは多分誰よりもあってそこの点ではより良い音楽を作りたいし自分のスキルも上げていきたいっていう気持ちはどのチームよりもあったのではないかなと僕は思っていてタイトルは YOLO YOLO で YOLO で You only live once 人生は一回きりあってますか、はいはい、ということでまあ、人生一回きりの中で同じショーをやることはもう二度とないの でこのステージに向けた思いはきっとそういう一回きりっていうのを大事にしつつも歌詞はずっと明るいというか、まあ、ダンスも割とその曲の雰囲気を殺さない振り作りというかなおかつ全員がかっこよく見えるように作ってきてその中でやっぱり音楽を楽しめる振り付けと歌詞とみたいなイメージで作ってたのはきっとみんなの中であるのかな、うん、そこにもちょっと注目していただけたらなと思います。あとは楽しんでいただければ。そうだね。本当にチーム C としてこの5人でパフォーマンスするのはおそらく人生でこれが最後だと思います。Taki looks nervous. 一回きりの人生で、巡り合った縁を出来上がった音楽を愛してパフォーマンスしてください。はい、はいはい、楽しみです。よろしくお願いします。お願いします。Let's go. Okay. Yeah. Taki looks so nervous.Okay, it's okay guys, let's go. Let's go, let's go! Okay, let's go, Shinto. Uh-oh.
Wait, before Sky High starts to talk, okay, I know that, don't get me wrong, I love Team A and Team B, and you know, and I used to think, like, I still was like, A, Team A, like, I just love their performance a little bit more than Team B, and don't get me wrong, Ryoki was on Team B, like, I love all the, like, everything, but like, okay, so Team C had, like, they had the communication, they had fun with it, their technique improved, like, the most, and not only that, they had the two little babies on their team, and they had Reiko, which he didn't really know how to dance. I think he killed that. Like, I love, they showed the most creativity, I think. I think that's why I really like their performance, like, a lot. Oh my god. ありがとう。本当に素晴らしいものを見せてくれてありがとうございます。Yes. ありがとうございます。言葉がないです。本当に審査をしなきゃいけない人間とか、まあなんだろう、社長とか、例えば先輩のアーティストとか、そういったものはもう一切置いておいて、一人の音楽をこう愛する人間として、こんな形の音楽を今日見れたことが本当に嬉しいです。本当に、この楽曲が世の中に残せたことを僕も心から嬉しく誇りに思います。みんなのおかげで僕は一個財産を今日もらいました。本当にありがとうございます。本当にありがとうございます。ありがとうございます。素晴らしい。Yes。シュントから行こうか。いや本当にこのグループで楽しもう、楽しんで、クオリティを上げていこうっていう目標を掲げて、ずっとやってきたんですけど、練習してる中で僕が結構言葉足らずでちょっときつく言ってしまうところとか多々あったんですけど。でもそれをみんな真摯に受け止めてくれて、最初はその自分で言って後悔というかちょっとやってしまったなと思ってしまうところとかあったんですけど、僕自身もこのメンバーでやれてすごく楽しく、すごくいい思い出に残った曲を作れたので本当に幸せでした。ありがとうございました。ありがとうございます。シュントは本当に合宿に入ってから表情がみるみる明るくなっていく姿っていうのは本当に見てて、胸が躍りました。でももちろんただ楽しくてそういう表情をしているわけじゃないことも伝わってはいたので、そういった部分に関して、ね、何もしてあげられない自分がもどかしくもあったし、ただ全て乗り越えた時にこの曲の歌詞がものすごい説得力を増してました。あ、最後のサビでシュントの口からあの歌詞が聞けた時に、ものすごく、あ、これまでの10日間いろんなことがあったんだろうなというのが伝わってきました。クリエイトしてきたラインとかもものすごく効果的に楽曲の中で表情になってました。素敵なパフォーマンスをありがとうございます。ありがとうございます。ルイ、はい、なんで泣いてるか分かんないですけど、まあ、嬉し涙でしょうね。はい、まあすごい楽しかったし、 I know, oh no, the baby, oh no, 楽しかったです。もう楽しいが一番あって、Oh, the baby! すごい、みんな一番深く一番 Look at him! Oh my god, they're all crying! と思うので、悔いはないし、でもその中でも自分の反省点とか見つかったり経験にもなるし、すごい楽しいパフォーマンスステージでいい経験になりました。ありがとうございます。ありがとう。Oh baby, Oscar, hi, you okay? パフォーマンスしてる間ずっとうまく歌わなきゃとか歌詞を出さなきゃとかあったと思うんだけど、
それより何より感情、like, they're not just like his artist within his label, like they like he sees them as like, you know, younger siblings or like a friend, or you know, like you can tell just like it's just different with him and the way he connects with his artist, and I love that. I can't say that enough. そこが先に伝わってきました。歌手としてすごく大きなことだと思うし、それを自分の曲でやれたっていうことは本当に誇りに思ってください。素晴らしいパフォーマンスでした。何も言うことはないです。ありがとうございます。ゆっくり体を休めてください。ありがとう。はい、ございます。レイちゃん、 Are you okay? Can you talk? 最初合宿の2日目とかだった時に、レッスンが始まった時とか、なんか It's okay, it's okay. Oh no. こうずっと技術的に、なんか明らかにみんなとレベルが違って、なんか自分にこう求められてるレベルってなんだろうってずっと悩み続けて、なんかダンスも歌も楽しいからやることなのに、楽しくできなくなって、とりあえずずっと体を動かして練習すればいいやみたいな感じに思ってたんですけど、パフォーマンスが終わって一番に感じたのは、たとえなんかここで僕が終わりだったとしても、すっごいこの五輪でやれて楽しかったから、僕はその何が起きてもうずっと死ぬまで音楽やっていきたいなって思いました。ありがとうございます。Oh my god, here comes Taiki. See Skyline! See? Oh my god, the way he feels! あの音楽っていうのは本当に人生のいろんなタイミングでいろんな感情をその人しか味わえないものがきっとあると思うんだよね。その一瞬一瞬を切り取って永遠のものにしたりしていく作業であって、決して大きなステージに立つことが偉いわけでもなくて、アワードをたくさん取ることが偉いわけでもなくて、その瞬間を切り取ってあなたが持っている感情を人に共有させることができたなら、今日のれいちゃんが俺にしてくれたみたいに、君が持っている感情で誰かの人生を少し前に進めさせられたら、少しちょっと今日頑張ってみようかなって気持ちにさせられたら、それが何よりも尊いことだと思います。そうさせてもらった俺から本当にどんな大きなステージよりも、どんな名誉のアワードよりも素晴らしいことを今日この瞬間にやれていたということを告げさせてください。本当にこれが音楽だと思います。この素晴らしい楽曲に顔を入れたのは、色をつけたのは間違いなくレイちゃんなので、誇りに思ってください。素晴らしい歌でした。ありがとうございます。ありがとうございます。Look at him! 大輝、大輝、正直大輝Oh, the baby! The other baby! すいません。一番年下で、なんかみんなを、なんか Oh, thank you. The baby! まとめたかったっていうのもあるし、だけど自分が
なんかまとめられなかったり、なんか周りに迷惑かけちゃったりしてしまったこともいっぱい。あったんですけど、音楽をやっぱり一番楽しめたと思うし、このチームで良かったと思うし、なんか思うことはたくさんあるし、なんかまとめられなかった、まとめなかった、夢だと思った時もあったけど、今みんなのことを聞いてたらなんか安心したっていうか、やってきてよかったなって思いました。すいません泣いて。ありがとう。ひょっとしたらずっと覚えていてもらいたいことかもしれないんだけれど、アーティストが強い自我があるなんてやっぱり当たり前なので、年齢もキャリアも関係なく強い自我持ってたら人とぶつかることは絶対にあると思います。自分にはどうも納得いかなかったりすることはあると思います。そうやってやっていくとやっぱ迷惑かけちゃうことは絶対にあるんだよね。迷惑はかけないようにしようとか思う必要はないです。そんなことして自分の自我を自分の才能を殺さないでください。もう思いっきしやって、思いっきし人に迷惑かけた時に迷惑かけてごめんって言えて、迷惑かけられた時に、サポートするから大丈夫だよと、俺がその分やるから大丈夫だよって言える人になってほしいです。そういう包み込む力が音楽にはあるし、そういう包み込める人間が出す音楽っていうのが素晴らしいっていうことはなんとなくもう分かってると思うので、はい、大輝が次にどんな曲を書いてくるんだろうっていうのを楽しみにしています。ありがとうございます。今日は素敵なパフォーマンスありがとうございました。 OK, here we go, here we go. ショッタ、じゃあラストショッタ、はい、リーダーとして、そして最年長として10日間過ごしてきて、なんか時々その自分が感じている責任感だったり、自分がやっている行動が僕自身のクリエイティブとかに果たしてつながるのかなとか、成長できるんだろうかというか、その面倒見のいいやつで終わってしまうんじゃないかとか思う中で、でも自分の中で切り替えて、そのみんなの面倒を見るというか一人一人と向き合っていい音楽を作ることも自分の中のクリエイティブだなっていうふうに切り替えて、すいません自分のチーム含めパフォーマンスしてた14人が本当に音楽が好きなんだなっていうふうに思ったことで、僕のなんかカットワンも食われたような気がして、みんなが笑顔でパフォーマンスしてたのがすごく自分にとっても幸せで、きっと自分の成長にもつながったなと思うので、本当に4人には感謝の気持ちでいっぱいです。多少やっぱり、無理なことだったりとか、本当に踊ったことないレイちゃんに難しい振りを落としたりとか、結構難しいメロディーラインをルイに歌ってもらったりとか、みんなにそれぞれ結構難しい要求をしてしまってた部分はあったとは思うんですけど、そんな中でやっぱみんな楽しんでくれてたので、本当にいいショーができたというか、いい音楽が作れたなと思っています。本当にありがとうございました。ありがとうございます。素晴らしかったことはみんなをまとめたことでもなくて、リーダーシップを取ったことでもなくて、みんなに意見を出させたことでもなくて、あなたが一番音楽が好きであるっていう、そのなんならエゴを、自分の個性を、俺が一番音楽が好きであるっていう強い気持ちを多分この期間ずっと持ち続けられたことが、あなたが素晴らしいアーティストであるということの証明だと思うし、実際とても輝いてました。音楽が好きというあなたの気持ちに引っ張られるようにして、みんながどんどんと明るく、そしてクリエイティブになっていって、その中で自分の輝きを消さないっていうのは、生半可なことではなかったです。最後の翔太のバースが楽曲を締めた瞬間に、本当に一つのストーリーが完結したことを僕は感じました。曇り空にウェイクアップ、yeah、水たまりに桜、Right、反射する前の昨晩の憂鬱にヘッド抱えてる My Loop。 Aww, dude, they did so much!
素晴らしいパフォーマンスでした。本当にチーム C のみんなありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。 This is so amazing. Oh my gosh. そしてチーム A とチーム B のみんなも本当に改めてありがとうございました。 They all did amazing. ありがとう。They all did amazing. こんな素晴らしい一日があることを知れただけで、やっぱり生きててよかったなと。人生は本当にありがとうございました。 Aww, look at that. Look at that. What are Ryoki and Soto? Ryoki and Soto was next to each other and that just shook me. Look at them. Okay, next is the final. But I think I know the three that are leaving. So.あんな今日さ見えなかったんだよ雲で。確かに。Look how pretty that is. Yeah. Okay. I don't want to get spoiled. But oh my god, this is why I love Sky, and I've said this every single time. I love Sky High because of the amount of care and passion, and just like he's such a big support system, like for his artists. Like, you don't see that in companies. Like, you don't see the CEO being that personal with their artist or comforting them or guiding them. Like, they do guide them, but they also have other help, like help underneath them that helps them. But it's not really.Like that, if that makes sense. Like, I love how personal Sky High is with his artists, and like even in the this show, like when I've watched other survival shows, like it's not like this. Yes, I cry, but like normally when I cry in survival shows, it's because like, oh, they're being so mean to the artist, or like I feel so bad for them or whatnot. But yeah, I do get that, but like.I'm mostly crying because I'm happy, or like they've overcome something, or they've improved so much. You know, I love this. The ranks, I think next episode 12-1 and 12-2 are the ranks. And like I said, they said three people are going home. The three people that are going home is Naoki, because I know he's not in BMSG and he's definitely not in B first, that I know of. Then you have Shinsuke or something like that. I'm not sure. I think he was in Team B. He's not in BMSG or B first. And then 10. I think those are the three that are going, because the rest of everybody else that's here, like I said, is either in B first or they're under BMSG as a solo artist. So, or like, you know, a duo, because you know, you got Eddie Boy, which Eddie Boy's not here, but I mean, I know he's in BMSG, Eddie Boy and Taiki, and then you have Rue sometimes.In there, like with them, that's really cool. I really like that trio. That trio is really cool. Like Nightmare, that is my shit. That is so good. Okay, I'm excited. Anyways, I'm not gonna hold y'all any much longer because it has been a long one, and I will catch you guys in episode 12.